ヘルムート・マルコ、フェッテルに休暇を勧めたと明かす。適切な時期にドライバー市場にいてほしかった。フェッテルは2020年5月、フェラーリから前触れもなしに自身が将来の計画にもはや含まれていないことを通告された。将来について検討していたフェッテルは2021年にアストン・マーティンへの加入を決定する前、マルコにアドバイスを求めたが、1年間休暇を取るように勧められた。レッドブルのモータースポーツアドバイザーのヘルムート・マルコは、セバスチャンがまたも厳しいシーズンをフェラーリで過ごすことは明確だったんじゃ。わしは彼に早まった行動を取らずに待ってほしかったんじゃ。なぜなら2022年にドライバー市場の状況が根本から変わることは私には明確だったんじゃ。例えばその時にはメルセデスに空きが出ることは確かだと思っとったんじゃ。じゃがそれはメルセデスだけではなかったんじゃぞ。癖が強すぎて内容が全然入ってこないんですけどなんかメルセデスがどうのこうのとは言ってた気がしたけど、もうよく分かった、うん、まあまあこれはもうあれですよ。だからあのおじいちゃんファンの方にね、はいはい、真似がしたかっただけの動画ってことですね。そうそう、うん、まあ真似がしたかったというか、あの待ってくださってる方のためにねなんかもう解説なくてもいいかもね。ありがとうございました。ちょっといつもね長めにちょっとおじいちゃんやらせていただきましたけど、だから去年の開幕前の時点でおじいちゃん的にはセブはないよって思ってたわけですよね。まあ、うちに聞かれてもうちはないって、うんないうん、その前のシーズンから結構ねセバスチャン、うん、レッドブルのモーターホームあそうだよねちょこちょこ見てたね、うんうん、常にこうチャンスがないかは探ってたんですけどね、うんうん、ってことはもう前の年からフェラーリもう痛くなかったじゃんまあその先どうするかって話はもう出てましたからね、うん、あの時点で2020年限りだからどうなるっていう話は、うん、だから結局これあのまあまあ、いろんなところでねこの記事上がってますけど、まあ、おじいちゃん的なその、まあ、タイミングが悪かったと、まあ、セブが来た時には、まあ、ちょっとアルボンなんとかなるんじゃねえのっていうのもあったから、まあうんうん、2年目これからっていう時っていうことね、だからまあその時は、うんあのまあまあちょっとじゃあ1年休んだらって、まあ、無理して残んなくてもいいんじゃないのって言ったんだけど、うんまあ、それがまああれよあれよとまあそれでアストン・マーチンがね、まあ、まあフェッテル拾うわ、うんまあ、ボンちゃんは結果出さねえわ、うん、でもう今更声かけれねえわみたいなところで、まあ、ちょっと後付けの言い訳がまし感もちょっと、うん、だってもうその後だからセバスチャンが空いてたらセバスチャン通ってたかもって言ってたんでしょ。そう、うん、ベルソーじゃなくてそうじゃあその時言ってあげればよかったね。ボーンちゃんがダメだったら取るよって取るよって ね, ってね、うん、いやないよ君は元気でねまあまあ頑張れやって言ってたわけでしょまあレッドブルとしてもね一回こう出てった人ですからね、まあ、リカルドに負けたような感じになって出てった人だから、ああそういうことね、うん、はいはいはい、まあ、ねそのリカルドに勝ってる、うん、ほぼ勝ってるフェルスタッペンが今レッドブルのエースなわけですから、うんうんうん、わざわざ取ろうという気には、まあ、特にフェラーリでめちゃめちゃ活躍してればまだ ねいいけど、ルクレールにもちょっと同様みたいな感じになっちゃってたセバスチャンを取るっていうのはなかなかやっぱりね、まあ、難しいだろうね。トップチームとしてはないかなって気がしますけど ねレッドブルでチャンピオンの経験があるドライバーが、うん、レッドブルでチャンピオンを目指すドライバーの横に、うんうんうん、来て、うんまあ、どっちみち去年のフェラーリリアがフラフラでセバスチャンくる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 回したから、うん、去年レッドブル乗ったらもっとくるくる回ってくるボンちゃん以上にくるくる回ったかもしれないですけどね。うんそういう意味では良かったんじゃないですかまあでも結果的に、うん、まあ、まあ、ババ引いたのはボンちゃんでババって今そんなこと言わないのか今時の人はババ抜きね。まあでペレ掃除も、まあ、結果としては、うんね、トップチームに来れたわけだし、うん、まあしょうがないね、だからそういう、まあ、運命じゃないけど、まあね、あのシートの数は限られてるんで、うん、
自分の実力だけでは決まらないことをね、うん、他の人がダメでシートが空いて初めてそのシートに座れるっていうのは絶対ありますから、うん、まあそういう意味では運ですよね、うん、自分の力でどうしようもないところっていうのはありますから、うん、やっぱりあれフェッテル選手はマネージャーはいないんだっけ。一応まあいないっていう感じですよね今のところね。自分で交渉するってことだよね、うんうん、そこでまたマネージャーがいたりするとまた違ったりもするのかな、うん、まあシーズン中はねやっぱりドライバーは基本ねドライビングの方に集中だからそうですね、政治的なことはできないんだろうし、でこれおじいちゃんの半分リップサービスもあるのかなまあ別に本人ねアストンマーティン入りが決まって幸せなんだから別に今言わんでもっていう気がしますけどね。まあそうだね、実はアストンマーティンだけじゃなくてうちも取りたかったんじゃっていうことですよ、うん、それぐらいこう必要とされてるドライバーなんじゃよってわしも目をつけとったんじゃっていうことですか。まあそうだろうねまあでもアストンマーティンはなんかあれですよね、うん、あの少しずつこう情報出てきてますけど、うん、思ってた以上にプライベートなチームっていうか、あのお金持ちのパパが息子のために買って、うん、オラーでやる感じではない、うん、もっとなんかこうやっぱり F1 チームビジネスとして、うん、なおかつその自動車メーカーをイメージを向上させるために F1 チームを使ってやるっていう意味で、全然そのドラ息子のための趣味っていう感じではなく、うん、むしろそのファンの人たちに向けてっていう風なところにすごく意識してやってるみたいだから、まあそうだね、まあ、自動車メーカーを買ったんだもんね、うん、だからやっぱりそういう自動車をたくさん売ることがやっぱり価値を高めることだ、ね、その辺はやっぱビジネスマンだから、うん、全然その息子のためだけにやってるわけじゃないっていうのはね、うん、まあ、これから多分見えてくると思うんですけど、まあ、そういうチームだから多分セバスチャンも気持ちよくレースできるんじゃないかなと思いますし、まあ、技術人そのエンジニアとかはやっぱりちゃんとしたチームだから、うん、その辺はもうチームがピンクから緑に変わろうがちゃんとしてるのはちゃんとしてるから、で政治とか全然ないチームなんで、うん、もうそういう意味ではセバスチャンにすごく合ってるチームかもしれないですよ ね、 メルセデスからね優秀な人材もね、うん、どんどん、ね、送り込まれてこう来るわけだからね、はい、エンジンモードもちょっと増えてるかもしれない、増えてるかもしれないですよ、うん、ウィリアムズより2つ多いんだよウィリアムズね言うなよって言ってるんですけどねまあそこセーリング形違ってたらわからないとか、もう2台行くんですよカチカチってちょっとここにはちょっとぼかし入れといてもらっていいですかまあでもあるかも、ね、あるかもないかもあるかもでしょ、うん、なるほどね、はいまあそういうことでね、まあ、おじいちゃんがやりたかっただけというニュースでございました。